おかえり、学童系 YouTuber のヨッピーマンです。今回は学童保育指導員の専門性についてヨッピーマンなりに簡単にわかりやすくお伝えしていきます。学童保育指導員の専門性って何？子供の宿題見たり一緒に遊んだりしているだけなんでしょ？なんて言われて、いやいやいや、指導員にはね、高い専門性があるんですと言いたいんですが、それをどうやって説明していいのかわからないなんてことありませんか？この動画を見ることで指導員の専門性について理解できるようになります。そうなることで自分たちが実はすごい技を実践していることに自信が湧いてきます。自信を持って保育するといい感じで子どもたちと関われるようになって、学童保育の生活はぐんぐん安定してきています。今回は隠れた専門性です。普段やっているような関わりの中に実はその指導員の高い専門性が含まれているというような内容です。もう誰にでもできる簡単な仕事とは言わせません。とっても有益な内容となっていますので、どうぞ最後までお付き合いください。本題に入る前に少しだけ自己紹介です。イヨピーマンはこんな感じの人です。19年間同じ学童でずっと指導員をしてきています。学童保育のたくさんの魅力を多くの方々にお伝えしたいと思いまして、学童系 YouTuber となりました。どうぞよろしくお願いします。詳しくは概要欄からチェックしてください。それでは本題に入っていきます。指導員の仕事の専門性とはというところなんですが、ズバリそれは子供と関わる力ですよね。放課後の子供を保育するのが私たちの仕事ですよ。安心安全豊かな学童保育を作るために私たちはね、指導員として働いていますよね。ただ見守るだけとか、ただ遊んでいるだけということでは仕事は務まりませんよね。子供たちの大切な命を預かってね、健やかなその子たちの成長までね、保証する私たちはプロですので、そういった仕事としてプロとして子供の宿題を見たり遊んだりしているということなんですよね。ラーメン屋さんってまずいラーメン出しませんよね。服屋さんもね、かっこ悪いファッションなんかしていませんよね。大工さんが家建ててね、グラグラの家なんか建てませんよね。その方々はみんなプロとしてお仕事をしています。学童保育指導員も子供と適当には関わりません。高い専門性を持って子供に適切な保育をするね、子供のやる気を引き出したり、子供のことを分かろうとしたり、分かるね、理解する、そのあたりは私たちはプロとしてやっているので、そのあたりを抑えておきましょう。で、そんな私たちの仕事って毎日の関わりがメインになってくると思うんですね。子供たちと日々関わって私たちはそういったところをケアしていきますよね。子供と指導員の関係とかね、関わり、そこが隠れてね、見えなくなっている。でもそこにすごい高い専門性があるということです。指導員の専門性とはこの関わる力で、この関係づくりというところを今回ポイントとしてお話ししていきます。指導員はその関係づくりのためにいろいろな働きかけを行います。例えばね、指導員が遊ぶとかね、よく子供たちのことを見るとかね、子供たちのね、声を聞く、話を聞くとかね、まあ集団生活、集団づくりのこととかね、配慮がいるね、子供たちへの支援とかね、そういったことって私たちは関わりの中で、関係づくりの中で行っていきますよね。実はそのことは全て私たちが仕事としているので、全て私たちはその専門家となりうるわけなんです。子供と関わる専門家ですよね。で、そんな私たち指導員の関わり方というのはある特徴があります。それは学童保育指導員ならではの特徴です。それがどんな特徴かというところについて2点ちょっとね、深掘りしていきます。それでは指導員の専門性の特徴、1つ目、それは一瞬の判断と対応ということです。保育では一瞬の判断と対応が求められていますよね。指導員と子供の関わりは一瞬の判断と対応の連続を行っています。日常の関わりの中にそういう機会ってたくさん含まれていると思うんですね。例えばキュウリくんという子供がいてね、今度参観日行きたくないってキュウリくんが言うとするじゃないですか。で、その言葉に対して指導員はね、一瞬に判断して対応します。なんでキュウリくんは参観日に行きたくないのかなとか、見に来てくれる人がいないのかなとか、もう発表するのがね、すごく苦手と思っているのかなみたいなことを、指導員はね、くるくるっと頭を回転させながらね、まず理由をこう考えながら次のね、言葉を発していきますよね。また別の機会とかでね、またキュウリくんがね、
まあ、なすびくんに宿題が終わったかどうかを毎回いちいちね、聞かれるのが嫌だみたいな話をしたときに、また指導員は問いかけますよね。あれって、なんでなすびくんは宿題のチェックをしたがるのかなとかね、きゅうりくんとなすびくんの関係性って最近どうだったのかなみたいなことを、指導員はパッと一瞬で判断して次の質問をしていったりしますよね。指導員は子供の言葉からその子が伝えたい気持ちが何かを汲み取ったり、想像したりしますよね。それがこう、一瞬のうちでパパパッとやると。そこが指導員のすごい専門性とつながってくると思うんですね。その一瞬にどんな反応を示すのかね、そこがとてもポイントになってきます。もうちょっと具体例を話していきますと、例えば玉ねぎくんという子がいてね、学童に帰ってきましたね。で、お帰りって指導員が迎えた時に、玉ねぎくんはね、ランドセルから宿題をね、無理やりこう引っ張り出してこうバーンとこう明らかに不機嫌な様子が玉ねぎくんから見られたとしますね。その表情とかね、雰囲気とかでね、指導員は一瞬で察知しますよね。あ、これは玉ねぎくん今日は何かあったなって察知しますよね。そしてね、その時に玉ねぎくんの心をね、まず読み取ろうとしますよね。玉ねぎくんには同じ学年の親友のかぼちゃくんがいて、そのかぼちゃくんと今日は一緒じゃないなとかね、もしかしたらかぼちゃくんと学校でこう揉め事ね、トラブルがあってそこから帰ってきたから機嫌が悪いのかななんて、指導員はね、いろんな可能性を考えながら、でまた次の質問とかをしますよね。で、学校で何かあったのみたいに指導員がその玉ねぎくんに聞くとします。で、その時とかにもね、かぼちゃくんの話を最初に出すかどうかとかね、まあ、かぼちゃくんの話を置いといてまずそこだけ聞いてみようみたいなこととかも一瞬のうちで判断しながら指導員は子供に話しかけたりします。で、玉ねぎくんの反応が、え、別にとかいうね、その反応の声のね、雰囲気とかね、仕草とかね、そういうのを全部察知した上で、あ、これは何かあったな、よし次の質問してみようとかね、あ、本当に何もなさそうだなみたいなことまで指導員は判断して次の声かけをすると。かぼちゃくんはまだ帰ってきていないの？今日は一緒じゃないの？みたいにまた問いかける。そういった会話が連続して一瞬のうちでこう行われていますよね。日々毎日ね。指導員のその日常でそういったことがいっぱいあると思うんですが、その判断している時間なんてもう本当0コンマ何秒ですよね。1秒もないうちで、はい、次の質問みたいな形で指導員やりますよね。ここに私はとても高いね、専門性があるのかなと思っています。これって毎日の玉ねぎくんとかぼちゃくんの関係性が分かった上での質問だったり、玉ねぎくんの性格とかね、いろんなものを指導員が理解した上での働きかけになってきていると思うので、それは誰にでもできることじゃなくって指導員の専門性なのかなと思っています。実際ね、かぼちゃくんと玉ねぎくんの間に何があったかというのはね、まあ皆さんの想像にお任せします。ここでお伝えしたいことは、指導員はあらゆるね、ことをね、一瞬の判断と対応を行っているというところです。で、これをすごい人数のところで保育なんかしていたらもう大変ですよね。子供と1対1だけじゃなくて1対ね、50とか1対80の中でわーっとそんな中でしていたらね、指導員はまあこの子にはこんな働きかけ、あの子にはこんなっていう風に、あらゆるね、日常の関わりの中でね、その判断、一瞬の判断の連続になってくると思うんですね。あらゆる要素を踏まえた上で、総合的に判断して、その子に今適切な言葉は何かと思って話しかける。ね、ここが指導員の高い専門性かなと思っています。それでは、その特徴の二つ目に行きます。二つ目は、意図的な関わりです。意図的っていうのもね、指導員がね、とてもこう考える中でね、大切な要素だと思うんですね。私たち日頃ね、さっき言ったみたいにとっさに判断する中でも、子供に意図的にね、言葉をかけているんですよ。意図的っていうのはね、指導員の考えとか、指導員がどういう風にその子に育ってもらいたいかと思っている願いとかとも似ているんですよね。そういった願いとか、考え、それが意図という風にイメージしてもらえばいいんですが、この子にとって今必要なことは何かとかね、この子の成長のために何を指導員が伝えようとしているのかとか、指導員はこのあたりを自分の中で整理しますよね。この子の思いは何だろうとか、この子と周りの友達との関係性はどうだろうとか、指導員はこのあたりもケアしながら考えていきます。ただね、ぼーっとね、指導員が気の向くまま子供と関わっているというようなことは日常、まああるかもしれませんが、そこは高い専門性とは
言えませんよね。私たちはプロとして指導員の仕事をしているので、ただ感情の赴くままね、好き勝手ね、子供と関わっているというような状態ではまだまだそれは指導員としてレベルアップが必要ですよね。また意図的とかね、そういったいろんな学習した知識とかがばっかり頭に入ってね、頭でっかちになりすぎてね、もう理論ばっかりみたいな、理屈っぽくて子供から嫌われるみたいなね、子供と一緒に遊ばないみたいな、そういった指導員もまたマイナスと思うんですが、子供と丁寧に関わる上で指導員の思いとかその願いを大切にしつつ、子供が主体的に活動できるように支援するね、そういったプロ、それが学童保育指導員なので、意図的な関わりっていうのを考えてみると、さっきの玉ねぎくんとかぼちゃくんのね話で言うと、この時かぼちゃくんの話を出すかどうか玉ねぎくんの答えを聞いてから指導員が瞬時に判断する準備をするっていうようなね、ところに話をちょっと戻してみますと、そこに指導員の考えとか意図って含まれていると思うんですね。指導員はね、玉ねぎくんのその機嫌が悪い状態を踏まえて、かぼちゃくんとの日頃からの関係性を考慮して判断しますよね。その一瞬のうちに指導員が思っている願いとか思いを、その意図的に次の言葉につなげていくというところがポイントです。それはね、指導員の経験とかね、感、センスね、努力、いろんなものも全部混じった上で総合的に判断した働きかけというようなイメージです。そこが意図的な関わり。そう思うと指導員ってもうすごいことをしているなということに気づいてくると思いました。はい、それではこの動画のまとめです。指導員の専門性というのはズバリ関わる力ですよね。学童保育で大切な関係づくりは指導員の関わる力、そこがポイントになってきます。指導員は子供と関わるプロ、専門家なので、一緒に遊ぶ専門家だったり、観察する専門家、子供の話を聞く専門家ね、集団づくり、生活づくりの専門家ね、特別な配慮が必要な子を支援する専門家、それが指導員の専門性だと思っています。そのあたりがね、関係づくりとつながってきます。で、その隠れた専門性というのはね、2点今回お話ししました。一瞬の判断と対応っていうのと、意図的な関わりというところです。で、どちらもね、指導員がね、あらゆる情報を総合的に判断して子供に返していくね、そういったところが専門的な関わりですよね。それでその土台となっているのは、日々の子供たちのことをどれほど理解したりしているかというところがとてもポイントになりますよね。何気ない会話の中にね、指導員のそういった思いとか意図とかが含まれていたりとかすることとかね、子供をよく理解していないとそういうことってできないと思うんです。それはね、例えばそこら辺に歩いている人にいきなり学童の指導員やってくださいって言っても、その子との関係性ができていなかったら、もう何を話しても子供に響かなかったり、逆に子供たちがね、この人の言うことを聞こうと思って聞いたとしたとしても、それは逆に知らない人との関係性で出来上がっている関係ですよね。学童保育で、学童保育の指導員と子供がそこで一緒に生活する中で、指導員が共にね、いろいろ学びながら共に成長していくというような専門性とは全然異なりますよね。これが学校の先生とかスポーツクラブのコーチとかがね、同じ子供と関わる仕事をしているけど、その専門性が全く違うのと同じで、指導員は子供と共に生活して、子供と共に成長して、子供と共に一緒に生きるね、それが学童保育指導員の専門性だと思うので、他の仕事とかね、学童保育の指導員とそう比べたりするようなこととかって全然しなくていいんです。指導員は指導員としての専門性があるので、それは学童保育の生活の中で子供にとって一番いいことを考えた、子供の最善の利益を一番考えた上での働きかけ、それが学童保育指導員の特有の専門性だと思ったので、今回はイオピーマンは動画にアップしました。いやー、それにしてもね、よく言われちゃうんですよ。ただね、子供を見ているだけでしょとかね、遊ぶだけの仕事なんでしょって思われがち。でも実際働いてみると、いろんなことを考えて、いろんな働きかけをしているね、そのあたりを言葉にしていきながらね、一緒に指導員の専門性を高めていく、そういったことをする中で、わあ、指導員ってすごいんだなーってね、世間の人にももっともっと分かってもらえるね、そういったことにもつながっていったらいいなと思って、イオピーマンはこのテーマを今回取り上げました。はい、
それではこの動画は以上となります。これからも学童保育の情報をポップでライトに皆さんにお届けしたいと思います。学童系 YouTuber のイオピーマンでした。指導医の専門性はまだまだあるよ。これはほんの一部だからね。バイバーイ。